言っとくよ、ここの店だから言っとくよ。Yo Listen、 牡蠣が好きなら全員手あげて、俺をするよ。牡蠣が好きなら全員手あげて、エグザビーブガキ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 
キガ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 キブルーブラーコマケンコマケンAlright いつもはカツカツ言ってきてだよ Alright オイスター英語で言いました Listen オイスター好きなら全員手あげて恥ずかしがらずに全員いくぞピープルおいおいおいオイスターおいおいおいオイスターおいおいおいオイスター